すごいね。そうなんですよ。これふがし？ふがし、めっちゃ長い。すごい。長すぎ。昔のね、駄菓子屋で。そうです。僕も一回買ったんですけど。うん。食べきれない。食い切れない。確かに。続きまして。すごいね。はい、見えてきました。人気グルメランキング第4位ですね。第4位、第4位のお店で、何でしょう、さっき第5位でしたね、はい、そうですね、人気グルメランキング第4位はこちらですね、うん、豚捨てさんのコロッケでございます。あ、コロッケはたまらんな。たまらんですよね、豚捨てさん。ここはマジで美味しくて、あ、ほんと毎回来ちゃう。絶対間違いないよね。マジでうまいです、はい、コロッケはね、はい、そうなんです。もうこの時点でもう匂いがね、はい、美味しそうな香りがしてる。すごいね。みんなでね、分け合って食べないとな、食い切れないもんな。こんにちは。どうも。すごい買ったね。買ったね。買うんじゃないかと思ってたんだ。誰かおっちょこちょいが買うんだよ。おっちょこちょいが買っちゃうんですよ。3本いこうと思ったんですけど、3本はな、一本に しとこうかと。でこれ3人で分け合ってね、そうです、一杯のかけそば的な。そうですね、かけそば的な感じで、どちらから？あ、三重県の津市から来ました。あ、じゃあ割と近くから来たの。はい、どういうご関係ですか？友達、知り合いですね。友達です。大学、あ、大学、友達、はい。こういうとこからいろいろドラマが生まれるわけ。おかしいじゃないですか、女性二人に男性。そうですね、ちょっとどういう関係なのよ、ね、これ。え、どういう関係なのよ。詳しく聞かせてください。ふがしを食べる関係。これただの関係じゃ、ふがしは一緒に食べない。一緒に食べれない。ノリがすごい3人みたいな。ノリがすごい3人。ノリが合うの。まあ、結構見た目とかが好きで、一応私が一番あのお姉ちゃんみたいな感じで、ね、あのちょっとやってるんですけど、弟と妹みたいな感じで。あ、そうなの。エンタメって何？例えば。例えば、演劇やったり、はい、お化け屋敷、あと踊ったり、踊ったりとか、はい、踊ったりするんです。あ、そうなの。わけわかんない。お化け屋敷やったり、踊ったりわけわかんない。あ、大学生なの？みんな。大学生です。あ、じゃあそういうサークルとかでやってるわけ？はい、まあそんな感じで。サークルじゃなくて友達です。あ、そうなの。君はサークル入ってないんだ。あ、サークル入ってないです。あ、そう。友達です。友達なのね。で、こう、まあね、俺はだってさ、こんだけね、男女だから、いろいろあるわな、思いとか、こういう、そういうのはさ。大丈夫です、ちゃんと大丈夫です。太田さんが思ってるようなことは多分ないので。俺が何を思ってるか知らないぞ。でもね、やっぱりそれはあるじゃない、だって君。なんか、いや、あなたは気づいてないかもしれない。だけど中にはいろんな思いがあるわけよ。ないかもしれない。まあこれじゃ追求しないけどもさ、まあ今夜どうなるかわからないっていうさ、なかなかふがしは食べないもんな。普通の禁断のお菓子ですよ。禁断のお菓子ですよ。そうですよ。黒くてね。黒い棒ですから。黒くて太いふがしはなかなか食べないですよ。なかなか食べないです。3人はなんか将来夢とかあるんですか？将来夢あるんですよね。はい。僕一応俳優になりたくて。おお。今日これあの。デララバって今日本で一番注目度が高い。ちょっとなんか そうできるかなっていう、うんうん、広まるかなみたいなのが、うん、あるかなと思ってこう増やしてもらって。おみんなもスカウトマンが見てますから。おお、よかったね。憧れの俳優さんとかいるの？憧れは菅田将暉さんですね。菅田将暉そっくりでしょ。菅田将暉、ふがしを食べる菅田将暉。ちょっとふがし食べるとこじゃあ見せてあげてみよう。あ、ミカちゃんがちぎって、ミカちゃんがちぎって、まったく、あ、どうぞどうぞ、ちぎり方がもういい。須田のまさき風に CM みたいに、 CM みたいに、わーがっつり、きた、うん、なんか、思ったよりなんか、空気思ったより空気、絶対言っちゃダメなやつ。絶対言っちゃダメなやつやん。初めて食べました、ふがしが。味しそうでしょ。ほんとに生まれて初めて、生まれて初めて食べました。でかいから買ってみるかみたいな感じ。そう、駄菓子屋とかで子供の頃食べたりしなかった？もう食べたことなかったです。あ、それ珍しいよね。ねえ。いい音。美味しいですか？どう？
美味しい、美味しいです、うん、でも空気って言っちゃってますから思ったより空気。え、お二人は？自分はもう教師になることが夢です。教師？はい、教師です。学校の先生？学校の先生です。あ、そうなの、はい、え、あなたは？私はまだその決まってないんで、うん、特にその大学での勉強を通じて、うん、その何になりたいかというのをその具体的に決めていきたいなと思っています。人が喋ってる時に空気パリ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 うるさいな、大事な話をしてるんだからさ君は。2人で食べちゃいます。いや頑張ってくださいね3人。今日はもうこのままどっか宿かなんか行くの？あ、そうですね、まあ、ちょっと観光してブラブラしながらな、あとはまあまあ深く聞きます。まあ仲良くね、仲良くして、ぜひね、皆さん、全国のスカウトマンの皆さん、彼が、名前言っといた方がいいんじゃない？あ、名前言ってもいいですか？いいよ。俳優目指してます。うん、中尾大輝と言います。中尾大輝、いい名前だ。大輝、大輝で行こうと思ってます。大輝万世。よろしくお願いします。ずいぶん遅くなっちゃった。大輝万世。大輝万世です。ぜひ皆さんよろしくお願いします。中尾大輝くんです。お願いします。空気って言っちゃいましたね。